おーいやすごい。今回ね2回目のキャンプ泊で、前はハンモックだったんだけど今回はテントで寝るのね。でコットを持ってきたので、前のソロドームだとコットが入らないから、新しいねやつをね今日試して貼っていきたいと思います。ちょっと斜めってる。飛んでた。お、かわいいオレンジついてる。なんか前ね刺さらなくて困ったことがあったんで、なんかペグの優先順位って今まですごい低かったんだけど、必要かもと思ってチタンのやつを買いました。でこれ火に浴びたらさ青くなるのかなやりたい全然入ってかない。もっと重いのがいいかも。なんかちゃんとしたペグ買うの初めてだけどすごい軽い。なんでよいいな。あ、これ中で組み立てないといけなかったかも。何した嬉しい。ほんとジャストでぴったり収まったって感じだね。体感ではもうなんか5度ぐらいな感じする。吐く息も白いです。寒いんで焚き火つけたいんだけど、今日ね新しい焚き火台、こうだ、かな。お、うまっ。ちょっとびっくり、このスピード。うわ、燃えて燃えてあったかい。これ固定できるんだって。ここにかけたいんだけど。うわ、かわいい。どうしたのよカニさん。サンガニさん危ないよ。あいただきます。美味しい。今日はハンバーグを焼きます。これもさ、新しいやつ見える？鉄板がさギザギザになってるから、これで焼いたら焼き色がさお店みたいにギザギザになるんじゃないか作戦なの。なんかハンバーグってさ焼くの意外と難しいんだよね。でなんかね油引かなくていいんだって。このままね今日ねヤバーグっていう肉汁ヤバーグっていうハンバーグを焼くんだけど、あちいいじゃん。
今日もう一個、あ、縦に置けばよかった。見て、これお姉ちゃんからもらった肉球。コメント欄でトングとかあった方がいいよって教えてもらったから。あー、めっちゃいいビジュアル。ちょっと色いい感じなんで、ちょっと裏返してみます。うわー、素晴らしい縦線。なんだこの美味しそうな。うわーやばい、お店じゃん。今ね、蒸し焼きにしてるから、その間にレタスを、あとトマトをさ、めちゃくちゃ大事に持ってきたんだよ。あー、美味しそう意外とさ、分厚いと食べにくかったりするよね。うわー、トマトの映え力やば。おー、すごい、肉汁がやば。まずそのまま食べよう。おー、絶対美味しいじゃん、こんなん。うわー、柔らかい。いただきます。めっちゃ高級な味がする。今日寒くてさ、すごい縮こまってたんだけど、飛んでくね。これハンバーガーにしたらもったいないかもしれない。やっちゃうけど。これ2個全然いけちゃう。やっぱり。じゃじゃん。これ超探し回ったマジで全然売ってなかった。一番下なんだろう。パンの一番下にケチャップ塗ってレタス乗せて、トマトだな。トマト乗せてピクルス多め。私マックもいつもピクルス多めにする。あ、でもハンバーガーじゃない？あ、ハンバーグ。これを肉汁とかももういっぱいつけて、おー、あ、欲張りバーガーだで、チーズ乗せて、こう、おおいやすごい、いけんのかな。いただきますこんなん食べたことない。めっちゃ美味しい。ごちそうさまでした。いやー、めっちゃ美味しかった。まださ、キャンプ2回目だから泊まるの。全然勝手が不安すぎてやばいんだけど。夜のおやつ。あー、焼き芋意外と難しくて成功したのでしょうか。うわ、美味しそう真っ暗バッテリー切れたちょっと待ってなんとかする。見えてますか？
冷えてる。お芋いけたんじゃない？食べてみるね。やば、めっちゃ美味しい。シルクスイートってやつ買ったんだけど、しかもどこも焦げてなくて、もうなんか蒸したんですかって感じの、本当に焚き火ですかって感じの美味しさ。これフォカッチャ、フォカッチャ。寒すぎてさ、なんか怖かったやばいなと思った。こっちでパンをやりつつ、オマールエビのビスク。こっちでいいんだけど。あー、なくなっちゃう。石に乗っけた。かわいいでしょ。よし、昨日これで寝たの。なんかこれはね、唯一キャンプ前から持ってて、ずーっと昔からなんか家にあったやつ。あ、寒いだからコーヒーやばいね。今回の萌えポイント、すごいこれがある。あ、フォカッチャ、フォカッチャ合ってるのかな。結構固めの感じ。焼きすぎ。めっちゃいい音。いただきます。超絶熱いよ。オマールエビ怖い。スープストックの味、美味しい。これ玉ねぎとチーズ入ってるんだけど、味したかな。あ、めっちゃ合う。冬の朝って感じ。お、湯気。今ねテント干してるんだけど、見て湯気見える？